今回ご紹介するのは、フェラーリ SF90 ストラダーレです。外装は特注のビアンコイタリアで、雪のような輝きを放ち、走る芸術品として圧倒的な存在感を誇ります。内装はロッソフェラーリが施され、情熱的な赤がドライバーの心を高ぶらせ、空間全体に華やかさと力強さをもたらします。LED が組み込まれたカーボンファイバードライバーゾーンは、スポーティーな装いと細部まで追求された機能美が光ります。エクステリアには20インチのダイヤモンド系増し上げ単造ホイールを装着し、精緻な造形と存在感のある足元がドライビングの高揚感を誘います。この SF90 ストラダーレは、所有する喜びと独自の価値を体感できることでしょう。